Zatoichi is a blind masseur, but his high sensitivity of the environment allows him to do things like steering clear of poop on the ground.目の不自由な人は勘が冴えてると聞いてるが、お前さんはどうも極上飛び切りらしいな。世の中勘だけで当たっております。なるほど、それにしても大した勘だな。腹は決まったか。肝たちは考えも変わると思ってな、もう一度念押しにやってきたんだ。死んだお父っつぁんのためにも、誰が何と言おうと山源の看板を下ろしません。えれ、俺はなおめえのそういうところが好きなんだ。今日手形を回したのは受け取ってくれたか。礼を言えとおっしゃるんですか。やさぼろはな、そんな野暮な男じゃねえ。俺の言いてえのは、この家業は女には無理だってことなんだ。女は女らしく立派な亭主を持って。せっかくですがお断りします。そうかい。俺は一旦こうと決めたらとことんやり抜く男なんだ。私の頑固もお父っつぁん譲りでしてね。帰ってください。帰れって言えば帰るかな。助っ人に妙なじじいが来たっていうな、その人かい。まあ、昔はどうだか知らねえが、今のこの宿場じゃそんな老いぼれクソの役にも立たねえぜ。おしんさんよ、これが最後だ。明日一日待ってやるぜ。しょう、言ってこと抜かしやがって。あの八三郎ってやつはおめえに惚れてるな。まさか。あっしも金がね、そう睨んでおりました。姉さんを見るときのあいつの目、確かに惚れた男の。ゴン太、え、余計なおしゃべりする暇におじさんにお酒の支度をするんだよ。え、どうすることは半人前のくせに、口だけは人一倍なんだから。まあ、八三郎がどう思うが、そいつは別だ。しかし、日限まで切られちゃ、こっちも受けて立たなくちゃならねえな。地獄までは行ってきたな。エンマさんはどうでもお前さんを連れてこいって聞かねえから、ここまで戻ってきましたのさ。まだ落ちちゃいなかったよ。ありがとうございました。ウェブはやだ。分かった。コントロールだ。俺の負けだ。な、おしい。お前に看板やろ。な、このとおりだ。Taruichi's grandpa entrusts Zatoichi to bring Taro back to his real home and dies shortly after. あの時、因果を含めてお久さんに身を引かしたのがこの私でございますから、まあ、この度ご僧侶を亡くされました大旦那様ができることならばお久さんの子供を引き取ってよろず屋の後を継がせたいとこうおっしゃいますもんで、今さら顔を出せた義理ではございませんが、
手前がお迎えに上がったような次第でございますんで、はい、あの子がね、お馬さんなら目が悪いんですな。はい、ああよかった、おめえ様のような語り合えたのも仏様のお引き合わせ、これをたらきずと一緒に高崎のよろずや宗兵衛さんのところに。え、高崎のよろずや宗兵衛、どんなことがあっても人目に触れずに人に見せずに。それでこれをあっしに預けるんですか。ああ、これで楽にな。楽になったってお前だ、こんなもの私預かってもね。太郎、行こう。さあさあ、坊ちゃんも早く、はい、どうもどうも、この度はえらいお世話になりまして誠にありがとうございました、今の書き付けを旦那様にお目にかけましたところ、確かに坊ちゃまに間違いございませんので手前どもで引き取らせていただきますでございます。はい、どうもありがとうございました。あ、もし誠に失礼でございますが、これはほんの手前どもの気持ち、どうかお納めを願いますでございます。はい、どうもどうも失礼いたします。さあさあさあ、はい、さあ早く、はい、おじいちゃん、家だ家だ、おじい、お坊ちゃま、こちら、おじいちゃん、おじいちゃん、In respect of the death of his mother, Sadoichi refuses to kill anyone on the death anniversary of his mother. 一向に申し上げます。あっしは川向こうの中森一家にわらじを抜いた者たちでございます。おめえさんとことは縁もゆかりもねえあっしらでございますが、一宿一般の義理で手伝い申します。お支度ができましたら表へ出ておくんなさいまし。ご丁寧なお言葉恐れ入ります。支度は一年前からできております。どうぞお入りなすっておくんなさい。血拾いしたな。よっ、おっか、ダメだよ、あいつも殺されちまうな。助けてやってくれねえかな。え、はっきり言いない、はっきり助けてやってくれねえかな。おいよ、俺はおめえに借りがあるからな。しかしおかしいぜ、俺がやられちまったらどうするんだ。お前さんの正月命日にも向きませんよ。
Now, the bell has rung. あんま俺のだけじゃねえかい。Thank you.